近年、自衛隊における敵基地攻撃能力保持の議論が持ち上がってきました。以前から何回も浮上していた話ですが、やっと重い腰が上がったと感じた人も多いようです。今回は、政府が発表した海上自衛隊の次期潜水艦建造計画に、VSL は搭載されるのか、否かについて見ていきたいと思います。1-2式誘導弾の飛距離延伸が進められていますが、最終的な延伸距離は 1500km と予想され、かなり伸びることになりそうです。海中に潜んでいる潜水艦から発射されたとしたら、ステルス攻撃と言われるかもしれません。2021年12月30日、日本の大手新聞紙上で、海上自衛隊の潜水艦が、将来的に、対地攻撃用の巡航ミサイルを実装する検討を始めたと報じられました。なおかつ、そのミサイルは、VLS 方式である、可能性が高いとも示されていたのです。VLS、バーティカル、ローンチイング、SS と、メートル、垂直発射システムというのは、海自の護衛艦等の水上戦闘艦にも搭載されている、ミサイルを垂直に発射する装置のことです。潜水艦なら、世界各国の戦略型原子力潜水艦が、背面に装備していることでも知られているそうです。こういった戦略型原子船は、核弾頭すら搭載できる。潜水艦発射型弾道弾を運用できる艦艇です。翻って、今回、海上自衛隊が検討を始めたのは、攻撃型潜水艦に、対地攻撃能力を加えるための兵装にするということなのです。アメリカ海軍に置き換えて言ってみれば、最新型攻撃型原子力潜水艦である、バージニア級の背面には、12機の VLS が装備されています。そこから、対地攻撃用の長射程トマホーク巡航ミサイルが発射できる仕組みになっていて、高い対地攻撃能力を有している艦ということになります。このバージニア級のサイズは、水中排水量7800トン、全長 114.8 メートル、全幅 10.4 メートルですから、大型ということがわかりますね。前述の通り、12機の VLS を元搭載していますが、海自潜水艦は、この艦と比べると、ずっと小型ということが分かってきます。一例ですが、海自最新鋭潜水艦隊で A 型は、水中排水量3000トン、全長84メートル、全幅 9.1 メートルに過ぎません。通常動力潜水艦としては世界最大級なのですが、VLS を搭載する場合でも限定的な数なのです。韓国の島山安正弘級は水中排水量3800トン、全長 83.5 メートル、全幅 9.6 メートルですが、6機の VLS を搭載しています。バージニア級や島山安正弘級に VLS が搭載されている理由は当然ながら対地攻撃能力をアップするためです。日本の場合は、昨年末の対地攻撃用の巡航ミサイルとしては、現在のところ、陸自に配備されている国産の、1-2式地対艦誘導弾の能力向上型が充当されるわけですが、VLS と魚雷発射艦の双方で使用可能と言われています。二刀流ということでしょうか。汎用性が高いので、現状では保有していない VLS 搭載型潜水艦を即作らなくてもいいのではないかという意見があります。今ある潜水艦も含めて、533メートルの魚雷発射艦から発射することを考えると、難易度の高い水中発射型、コールドローンチ方式を採用する可能性は低いのではないかと思われます。隙あらばいつでもというように、
世界で何かがあるとこっち見ろ。とでも言いたいかのようにミサイル発射実験を行っている北朝鮮。以前、この国が潜水艦発射型弾道ミサイルを開発中と世界を騒がせたことがありました。しかし、水中発射型ゴールドローンチ方式の実用化には高いテクノロジーが必要です。北朝鮮がそんなに高度なテクノロジーを保持しているはすがない、開発できっこないだろうと言われたこともありましたね。陸自が現在配備している一二式地対艦誘導弾のマックス射程距離は約 200km 弱とされています。中国海軍の艦艇が接近するのを阻止するため、尖閣諸島を含む南西諸島へ展開されていますが、一二式の能力向上型開発が着々と進行中とのことです。この能力向上型については、2021年度から2025年度にかけて、総額400億円ほどの開発予算を投じることが決定しています。その計画では、射程距離は第一段階で 900km、次に 1500km に段階的に伸ばすことが目標とされています。とはいえ、一二式地対艦誘導弾能力向上型がバージョンアップされなければ、VLS は元より533m雷発射艦による発射も機上の空論になってしまいます。だからこそ、自衛隊がこのような長距離対地攻撃能力を獲得する可能性があると匂わせるだけでも、中国への牽制の一つとなると思われます。実は、ヘリコプター用搭載型護衛艦出雲、やかがが、F-35 ライトニング 2B 型戦闘機を艦載することを目的として、航空母艦化改修が決定した際にも、一昔前なら専守防衛という、自衛隊理念に外れると言われ、却下されたのではないかと考えられます。しかし、一二式地対艦誘導弾能力向上型を潜水艦に搭載して、長距離対地攻撃能力を保持するというニュースが出回ることが、日本の空気が変化してきている証なのかもしれません。もちろん、日本国憲法は改正されたわけでも、付加されたこともありません。戦後から令和の現在に至るまで、攻撃的兵器を日本が保有することは禁じられているという点は変わっていないのです。では何が変わったのでしょう？言葉の定義、解釈の問題になっているようです。つまり、攻撃的兵器とは何か、という言葉遊び的なもののように感じられます。別の意味で言えば、兵器というものの存在が非常に軽くなってきているということではないでしょうか。日本国憲法第9条に抵触する攻撃的兵器について、日本政府の見解は、大陸間弾道弾、長距離戦略爆撃機、攻撃型航空母艦という従来の解釈は変えていません。つまり、真意に関しては方針転換とまでは行われていないというのが今の状態です。では、上記の大陸間弾道弾、長距離戦略爆撃機、攻撃型の航空母艦の3種類が、なぜ、攻撃的兵器に該当するのでしょう。これらの兵器は、敵国の領土に届く射程距離を持ち、破壊目的のみに特化した大量破壊兵器と日本政府は、公に説明しているからです。大量にしろ、少量にしろ、犠牲者が出ることには違いはありませんし、攻撃される側からすれば、これらの兵器と小銃などの違いはないでしょう。ここ最近は、戦闘機に長距離攻撃用の兵装を施すことによって、
長距離戦略爆撃機に匹敵する能力を持たせることもできるようです。航空母艦も艦載機の数を見れば、確かに出雲、八日は少ない方かもしれませんが、それを理由として攻撃的ではないと言ってしまうのは、かなり無理があると思われます。今後、F-35 ライトニング 2B 型戦闘機を艦載機とすることで、長距離攻撃能力を持つことも可能になります。だから、70年以上も前に制定された日本国憲法の記述が、近代兵器の時代変化に対応していないので、見直すべき、改正、改悪。という意見も確かに存在します。自衛に関する部分だけを国民主体に変更するというのなら、反対意見も少ないかもしれません。あるいは、災害時の自衛隊の行動に対して反対する国民はいないでしょう。東日本大震災時の活動を知っているからこそ、自衛隊の活動に感謝こそすれ、忌避する人はほとんどいないと思われます。とは言うものの、個人的な感覚としては、こういった憲法改正を言い出しているのが、憲法に縛られる立場の人間というのが、腑に落ちませんけどね。自分たちが縛られるのが嫌だから、自分たちの都合のいいように変えてしまおうという魂胆が見え見えで、これが、国民の代表と思うと、暗淡とします。日本国憲法第9条は堅持すべきだと唱える。一見すると、完璧平和主義者のように振る舞う人たちは、最近の中国軍事力の脅威増大については、アメリカと旧ソ連、現ロシア間で進められた軍縮が、悪影響を及ぼしていることを理解していないという意見があるそうです。つまり、アメリカとロシアが、軍拡競争を抑制しようとして、両国間で、軍縮条約 INF、中距離核戦力全廃条約を締結しました。ところが、この条約と全く無関係の中国が、お得意の火事場泥棒もどきの巨富の利を得るように、兵器配備を加速させる結果につながってしまったというのです。INF では、射程距離 500km から 5500km までの地上発射形式の中距離ミサイルの保有を、核、及び通常弾頭と並んで、保有を禁じました。これが、逆に、中国一国が、この種の兵器を独占する状況を生み出すことになってしまったのは、紛れもない事実と言っています。要するに、アメリカやロシアなど頭を押さえていた大国が軍事力を減らした頭上の重りが軽くなった隙に中国が軍備を拡大したという結論なんですね。中国のこういった事態を察知したためにアメリカの前大統領トランプ政権は INF を破棄したと言われています。単に中国嫌いのせいかもしれませんが、現バイデン政権も対中国政策についてはトランプ式を踏襲しているようです。しかし、アメリカ海軍がかつて世界に誇っていた大型原子力航空母艦の空母打撃群が今ではたやすく中国へ接近することが難しくなってきたということも紛れもない事実なのです。